仕事ストライキしますよって言ったんですよ。俺は買ってくれ。お前はあれの上だ。二人が離れて小島でドーナツ一つ。俺は外側ドーナツ食べる。お前は真ん中のあの食べる。おいしさ。マジでとても楽しく面白い楽曲です。大人になりなんとかこの曲をもう一度聴きたい。まあ、参加者は黙祷の後、一人一人花を手向けて祈りを捧げ、参加長が大水害を片時も忘れることなく、市民の皆様が安心安全に暮らすことができる街を築いてまいります。沖縄のアメリカ軍普天間基地の移設先となっている名護市辺野古での原発の改良工事をめぐり、工事を承認しない件に対して国が行った是正の指示が違法かどうかが争われた裁判で、最高裁判所は上告を退ける判決を言い渡し、沖縄県の敗訴が確定しました。これまで辺野古への移設に反対してきた例をしていて、おととい行われた横綱市民委員会の提訴送検にも姿を見せていました。師匠で元横綱白鵬の宮城野親方によりますと、白鵬公は今年の5月頃から左肩を痛めており、先月31日に左肩の手術を行ったということで、前頭9枚目に番付を上げて迎える秋場所を終了することになりました。宮城野親方は、なかなか良くならず先生と相談してくれた。先場所活躍していただけに残念だが、万全に戻ったら応援してほしいだろう。白鵬も取材に応じ、決断に時間がかかった。あまりに早く新入場や新入幕となって注目され、左肩は限界だったが、番付を落とすことが怖いことになるんだろうと主張。
パッティプラス。お前はあれの上だ。二人が離れて小島でドーナツ一つ。俺は外側ドーナツ食べる。お前は真ん中のあの食べる。おいしさ。しかしとても楽しく面白い楽曲です。今になりなんとかこの曲をもう一度聴きたくて探しているうちに随分時が過ぎてしまい、